1950年4月に離村したって書いてあるんですね。そして危機があって、まあこういう感じでいろいろあるんですけど、まあ崩れてしまっているものもあったり、まだ残っているものもあったりとか、まあもう電線なんですけども、むちゃくちゃになって垂れ下がってます。もう本当には昔の家ですね。どうやって行くんだろうこれ。ちょっと行ってみます。向こうにもね、建物あるんで。昭和50年か。だからもう40年以上前の、前にもういなくなったってことですよね、人が。結構寒いですね、なんか。まだ形としてまで残っている。まあ一応2度目ですね。前回はね、本当にあの雨の中来たんで、もうあの撮影するのが精一杯でした。おっとっと、これって何なんですかね、なんか嫁入り道具、なんかその押し入れというかね。で、あの向こうにはなんかテレビ、昔のテレビ、クイーン、ね、いつの時代なんだろう。ちょうどいい感じで、こじむせんざぶろ、なんだこれは。日本学習のまとめ。年代がちょうどね、うまい感じに書いてないんですよ。うーん、定価85円。家の光、お、虫がびっくりした。18年目の広島。だからあの原爆が投下されて18年目ってことか。佐藤八郎、戦時中のあの軍歌とかそういう感じのあれを作った方ですかね。セブンサンデー、セブン、あ、セブンティーン、250、誰だ。うわ、びっくりした、雲が、家雲、
虫の住処みたいになってますね。ドカベン、ありました。昭和44年1月31日向こうにもね、民家があったと思うんですけど、完全に倒壊してます。まあ、おそらくここにもね、あったと思うんですけど、これはお風呂もね、穴があるんですけど、なんだろうな。いや、本当に家があったんですね。よいしょ。これもアイロン、これスピーカー、フットポンプ、ふんで、あそこにゴジラが、これなんか見たことあるようなね感じですけど、これカセットテープ、どんなものがねあるでしょうか。まあ、では珍しいですね。まあね、昭和の終わり頃から平成の初めにかけてね、まあ僕ねよく見たんですけども、もう今はもうほとんどないのかな。もうだいたいDVD に焼きますみたいな、そういう業者が出てくるぐらいですから。入ってません。ここにも家があったですね。よいしょ。まだ中入ってます。よいしょ。すごいですね、これなんだろう。オプトニカステレオカセット、カセットデック、カセットテープをこんなんか入れるんですね。いやー、まあねえ、こんなに大きかったんですね。おお、スヌーピーの1958年。こっちは若鳥国体。違いって言います。
みんな昔はやっぱ外でお風呂に入ってたのかな、ソフトというか。でも大体ね、このあれにお風呂の隣に大きなね井戸みたいなのがあるんですけど、おそらくここから水汲み上げてたのかな。でここにあの玄関というか、でこっち道がね、階段か、あれって、まあ昔は多分このね道を通ってこうやって、あ帰ってきた、ただいまみたいなね感じで来て、まあ生活していたのかもしれないですね。もうね、人が住んでないと。40年以上前にこの地を離れたとあるので、これ掃除機の一部かな。でもこっち側はもうほとんどもう跡形もなくない感じで、家の痕跡がまだありますけど、まあ、ここもそうですね。すごいな、こんな大きな、まあ、井戸かな。虫が、ここもお風呂ですね。出ないです。
し。こっちにも物機械があります。なんだろうな、立派な機械やつですね、これ。なんだろうな、なんか煙突でも、ちょっとなんか独特な感じですね。なんか工場みたいな、なんかあったのかな。これね、なんかのエンジンかな。多分ここお墓の跡かな、これ。おしゃれな水筒かな。鍵盤ハーモニカ、ここに自転車かな。よし、
まあ今日はこんな感じでお届けしました。杉森集落というね、昭和50年に、離村した、集落をお届けいたしました。まあね、まあ、本当にこの辺はこういうような感じの集落があって、まあ大体昭和の、終わり頃に、まあ、この地を離れたという集落がたくさんあります。まあ、場所によっては保存地区みたいな感じで、残されたりしてるんですけど、ここはかなりね、山奥なんで、なかなかその保存までね難しいのかなというか、そういう感じですね。はい、以上ありがとうございました。この動画をいいと思ったらグッドボタン、悪いと思ってもグッドボタン、チャンネル登録もよろしく。スピチューブ、インスタグラム始めました。お得な情報、プレゼント企画はこちらから、フォローよろしくお願いします。